はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。対抗立志伝、5DX、ライブ配信始めていきましょう。いつも通り、Twitch で配信しております。ぜひ Twitch ご覧ください。Twitch のアカウントフォローもぜひお願いいたします。Please my Twitch アカウントフォロー and チャットコメント please。そして、YouTube の、チャンネルにアーカイブ2日後の21時にアップロード予定です。ぜひ見てください。 YouTube のチャンネル登録高評価もお願いいたします。 My YouTube チャンネルサブスクライブド&グッドボタンプリーズ。最後に、旧 Twitter である X のアカウントございます。ぜひアクセスお願いします。アカウントフォロー、リポスト、いいねもお願いいたします。ツイッター X マイアカウントフォロー アンドリポストアンドグッドボタンプリーズ。じゃあ始めていきましょう。活流事情を攻めたところ、前回そうか、これから活流事情を攻めるところで、前回終わったんだ。自分は攻めたように、攻めたとこで、攻め取ったとこで終わったと思ったけど、そうじゃなくて、今回から、これから活流事情を攻める、流れってことですね。活流事情は山崎の合戦の時ですね。天王山、天下若宮天王山の時に、明智側の城になったところですね。長岡、山崎を北にある長岡にある城ですね。なんか何日だっけ、大手、まだこれからだよな。で、援軍を呼ぶ。援軍はどっから呼ぶ？あ、なるほど、従属はしてないんだ、まだ。浅井だよな。まあ松永かな、どっちがいいんだろう。まあ浅井から呼ぼう。援軍参戦、7000巻ぐらいあれば大丈夫らしい。で、これでまあ普通に戦いましょう。まあビームが来る。門は柔らかそう。必
攻めか。三輪長秀秀攻め。さあうちですね、まあ今回はちょっと破壊もう一撃で破壊できないんで、普通に千成秒短でいいかな。次のターンで破壊するような流れで。ビーム、モチベが下がる。これ徳川もみかあのついてるんだよな、ビームが。野戦か、野戦来たか。やっぱり勝利を戦い試合は仲良し。早いな木下藤吉郎。でもまずはやっぱり橋渡りたいですね。なのでこっちかな。でまあ千成秒短を使う。ここら辺まで行っとこう。で、まだ千成秒短でいい。まだ攻められないだろうから。そろそろビーム来るかな。お、一気に攻めて。これ、センターが開かれそうです。橋の手前ぐらいまで行って、でここで、神速を使うか。神速かな。いや神速じゃなくって、 どうしようかな。剣手行こう。さあ本格的な戦いが始まるはず。向こうも剣手か。そういえば敵の、大将を倒すといいらしいが。大将って大体後ろにいますよね。奮闘努力。ヒアが来た。ビーム。撃てない。こいつ誰？こいつが三好長一。こいつを倒せば勝ちですが、どうするか。いや、まずはちょっと自分がちょっと邪魔してるんで。犠牲でかいな。早く来てくれ。三好じゃない浅井家。いいんじゃないでしょうか。なんだこの変なビーム。剣手時間持ち目が下がる。特技なかなか隣になってくれないですね。連携もできないじゃないか。でもヒア打つしかないってとこ。持ち目は下がってるよな。雨降ってんの。あ、そうや。矢はあれだ。
結構増えた、減ったな、モチベーション。陸上戦の戦い方はようわからん。頼むから橋渡ってくれ。あれが遅いもんな。弓強いな。仮にここ行ったら特技で連携攻撃ってできんの？無理か。だからこいつに隣り合わないと無理なんだな。てかこっちに行った方が良い。むしろあのちょっとあの薄いんで OK。 いやー効果的だった。おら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 、我らを攻撃受けてみよう。今まで溜め込んだあのなんだっけ、行動力を生かすのみ、生かす時ですね。こいつはなんでなかなか動かないんだ、左のやつら。当然あのこれはどうするかな。大将倒せばまあ、 あの勝ち確ですけど、ここは普通に、あと連携が足りない。ここで連携足りないのか。オッケー、いい流れ。さらに止めを刺せば非常にいいですからね。こっち行ったか。まあ連携する必要がないような気もする。モチベかなり死んでますからね。どうかなこれ。つまりあのモチベをゼロにできれば勝ちじゃないですか。今4だよな。連携すると全部使っちゃう。コブじゃなくて挑発じゃなくて、あ、ダメだ、とどめやっぱりさせない。普通攻撃でよかったかも。ここに動くか。あんまり行きたくないな、こっちに行ったら。こっちに行ったらここのあのビームが飛ぶしな。後ろには行けないんだよな。いや
人の犠牲はしゃあない。逃げるか。結構被害がでかい。狙われ、やっぱり狙われてるやん。あ、動かなかった。何？ようやく橋渡ってきた。下手くそだよな CPU。 分かった。じゃあもうここはこうやって連携で効くんかな。この場合のナイス、一気に大ダメージ与えた。さらに追撃。線を切ったね。うち狙われてるし、結構オッケー。一気に切り替えてきた。せんなりベオタ、そうだ、あれ軍団長を倒せば終わりなんだ。あ、これ終わりじゃないの？連携無理か。だからこっちの隣に移って移れば連携は可能だ。いらんような気もするけどな。勝ったな。もう立ち去りました。浅いか。まだ放ってもちょっとしか破ってないんだよな。今5か。まだだな。まだです。次のターンあたりやと思うんで。てか門破るよりあいつら破った方が早いかもな。降伏か、ギブアップですね。 OK です。備え対象だったか。どうだ。あ、トップですね。勲功、まあ159か。先行第一。なるほど。2じゃダメなんですかってことですね。1位だと100、2位だと60取れる。はい、今どこだっけ。あ、まだ岐阜城なんだよな。面白くないお知らせ。あー、義明の動きがすごい不審だ。
これん主名あ、巨泉イベントかも。巨泉イベントだね、これ。買えないやつ、これは。まあ何でもいいや。種子島でもあげましょう。あと細川がいるじゃん。昨日しじゃ無理。ヨシアキ聞いてみるか。手合わせぐらいか。うん、技能指示受けてほしかったけどな。体力20減ったなぁ。とりあえず一旦セーブ。どうしよう、場所が場所だけに交易して帰るかなってワンパターンだよな。ちょっとな、気になることがあって。海賊が襲ってくる可能性あるから気をつけないとな。会えるかな。ダメだな、やっぱり。でも、あ、宇治政とかでも、いけるんじゃなかったっけ。ダメだ。宇治のには同盟してなきゃダメなのか。
でも多忙すぎんのか。じゃあまあ出ましょう。じゃあここ行ってみるか。のぶとよ。信玄の弟の信繁、信繁って金鍛冶で戦死したそれの息子ですね。そうなんだ。小諸城を守ってたんだな。木曽が謀反したんだ後に。いや、茶碗でもあげましょう。文学の特技。勝頼。何も教えてくれないのか。そんなには。あ、ラブラブ度はここでわかる。ババあら、狛江は調子が悪い。もちろん渡す。いや、こっち渡そう。喜んでもらえた。秋山。まあようわからん。気がつけば281になっちゃったや。スーパーマンってやっぱりこれがあれ影響するのかな。耐えさせて。満足。やりましょう。畳返し。敵の攻撃を受けても無効にできる。個人戦ですね。じゃあ帰りましょう。強い。20って。ちょっと失敗したかもな。正直三河武士の方が良かったかも。ラブラブ度はピークだから何でもない。お、嬉しいね。もちろん応じます。
もちろん。結局一回分。78まで戻ったか。で、3日なんでとりあえず出ましょう。線渡しとくか。ひれつひれ。え、なんで回復したんだ？あ、いろいろ教えられるんだ。嬉しいな。まあ今は無理だな。ラブラブ度は 1.5 だから、じゃあお茶。これ自分の味方のところしかこういうの学べないのか。お、もともと六角だった神戸さんじゃないですか。結構長生きしたってこと？ 1600 年まで生きたってことは。うん、だよな。で、ここで満金丹を飲めばフルに回復。一応セーブだけしとこう。うん、行きましょう。表情の時です。合戦か。飯盛城、あ、いいんじゃないでしょうか。意見するけどね。合戦はまあ間違いないんだけど、芥川城でも OK。 まあどっちでもいいんだけど悩むな。筒井攻めたろ。個人的には筒井攻めた方がいいと思うんだけど、却下されました。まだ武将か。なかなか家老ランクアップとはいかないな。まあ明智庭がやっぱりいいからな。それは51日分いきましょう。二条城？二条城ってなんで？裏切るだろうこれ、ひょっとしたら。怪しいぞ動きが、二条城って。で、援軍要、いつも通り援軍要請。爆弾魔さ、あわやめて。勝家を居城なってんのか。勝家に今回頼もう。援軍参戦。あ、お金いらないんだこういう時は。まあね、そこじゃ。いや、まだ早い、まだ早い。とりあえずスタート。
本当努力。相手1万8000だったら甘くないと思うな。どうだ門の力は。まあなかなか硬いな。おっとモチベを下げる。結構長い戦いになるかもな。その割に兵糧が物足りない。どうするか。どうしよう。縄文爆破したね、いきなりから。あんまり減らない。モチベ下げる。またこのビーム、結構強烈なビーム。全身だ。射撃？まあそんなに秒単でいいと思う。あ、熱湯硬いよな、城。あ、でも結構減った、今回は。まだ縄文爆破できない。ビームが、あ、バリ増音だ。オッケー。野戦か、ちょうどぴったり。あまり使え、ちょっと待った。これ大将倒せる可能性あるね。大将長兄はここにいる。今どこだ、うちのは。連携攻撃、ダメだ、連携できない。これ
て立ち去るのか。ダメだ、足りないんだ、連携できない。いた。あと、今3か。近くにいたらなんか追い打ちかけ合えるからな。全然来ないじゃないか。来れば有利。モチベが下がってんな。連携いきましょう。まあ普通にこれでやりましょう。 OK。突撃。お、どんどん攻めてる。囲ってるからな。効かないだ。あ、結構ビーム効くや。意外と戦闘力が違う。これで100以上失うか。あ、前に出てきた。チャンスかも。できれば仕掛けてほしいよな。しかしまだ早い。ちょっと待って、今は3か。いや、下に行かない方がいい。ね、隣にあったら絶対攻撃してくる。これを使おう。向こうにちょっと気を取られて三好長家孤立してるんじゃないのこれ。三好長家やれるかも。
すごい。離島はどこまでできる？ここまでできるか。橋を渡る準備でもする？ここだと結構攻められるかな。滅ぼした方がいいんだろうかな。チャンスかも。でも構わない。目がくるくる回ってる。いけいけ。まあ終わりだな。できないのかな。無理だな。火は打ちまくろう。けんけん、滅ぼせ。オッケー。いいぞいいぞ。あれ、よしオッケー、いなくなった。あ、ダメだこれ。倒しきれてないよな、三好条件。敵は総崩れになってる。
今5つか。やってみるか。まあまあ減った。あんまり効かない。モチベが下がる。得意力は1しかないか。あ、今回は無理だ。千なり秒単。それでどうなる？お手も開く？開かない。やっぱり結構硬い。硬いな、この飯盛山は。無理だな、これ。コマーシャル大好き。いけいけ、どんどんモチベ落としていけ。上がるやつだ。
今読んだな。奮闘した方がいいのかもしれない。まあちょっと奮闘努力してみるか。おっと、なんだこれ、唐突に。いいよいいよ。ビーム。まあ勝てるけどね、だから。三の丸をもうすぐ破れるな、このままいったら。破った方が早いかも。次のターンあたりで。ダメだ、縄文爆破できないんだ。どんどん下げていく。うわっ、展開で上げる。あ、今無理だ。縄文爆破ができないんじゃなかったっけ。雨だと。うわっ、やばい。
天文爆破って雨や雷の時や執行不能だからな。力攻めで行ってみよう。ああダメだ、突破できない。でももうすぐだ、ノックしてる。コンコン、やばいな、貢献度がと心配だ。どうだ、聞いた？今7か。全然聞いてないんだがバリゾーンが。また宴会。ばっかり食料が不安だよな。今6つか。無理だな、普通に。ちょっと戦いの期間が長すぎる。そんなわけないよ、そんなことするわけないよな。援軍要請はいらんのか。停戦は嫌だしな、停戦じゃないし、いや交渉じゃないな。援軍が無理ならもう私が変わるだけか。いや、まあ軍備収容でよい。ここで爆破できないかな。まあちょっと足りないような気はするが、全然足りない。
あ、なんか。また野戦かよ。あ、これとどめさせるね。三か。やるか。ギブアップしろ、もういい加減。とりあえず軍議を開きつつ、千成病ったんで、援軍要請、まあ無理、交渉。交渉ダメ、提案割拠、却下された。軍議終了。え？停戦？嫌だな。でもまあ、消するかまた別問題なのかな。ちょっとで縄文爆破とかできるからな。ノックしちゃえ。全然効かないよなこれ。バリ増言やってるけど全然意味がない。香川の香川来たか。2回目の野戦。誰？飯盛どこ？なんで ここにいるんだ。なんかおかしくなった。追い打ちかけまくりや。
一気に行こう。反対側に来たか。火を打ったろ。さみだれ打ち連続攻撃。おっと直接来た。引っかかってくれた。やるぞ。連携。やったー。長剣を破りました。やっぱ思い切った策が功を奏しましたね。155、255も勲功いただきましたよ。ありがたい。いやこれはナイスだ、ナイス判断だったかも。35日。もちろん。金庫から1000出金するか。出ましょう。ちょっと待った、岡崎城に行ってみるか。ちょっとな、教えてほしい。あ、無理なんだ。ちょっと待って、石川一正とか持ってんじゃないの？あ、ダメか。よかった。酒井は？ダメか。他持ってそうなのは、いやもうし、今ラブラブ度が1か。でまた石川和馬さんに、あ、でもラブラブ度、え、ちょっと待った、ラブラブ度がピークになったかな。鉱山なんだ。そうなんだ。じゃあ別の人に当たってほしいってことか。まあ茶席だけはやっとこう。あ、
それしかないのか。鉱石もいいけどな。いや、いいかな。これ手合わせしたら教えてもらえるんかな。いや、やってみろか。相手鉄砲持ってる？持ってる。確か結構撃てなくなるターンって多かったような。なんかヒギとか言って地石か。そうか、ヒギ。まあ仕方なし。高いかな。技能指示はダメだ。一回だけか。本田忠和だ。有能なやつだからダメだ。あたりかな。おお。でできる。ダメだな。1回だけだからな。ちょっと服部半蔵。って水軍だよな。
メか。まだ鉱山でもよかったかもとか言ってるうちにもう無理だ。出ないといけない。綿花を、綿花でも買おう。岡崎の町で。終わったり。ちなみに、能力は軍学が3、伝術が4、茶道が4、算術あと1つ、忍術はあと1つですね。武芸が2。武芸も大事かもな。一つそういえば残ってたな。え、結構すごい価値のあるひな銃やん。で、清須に行きましょう。全部儲かります。あ、惜しい。で、買います。針を買います。全部届かない。で、岡崎でまた綿花か。全部もう一回麺を買って
で清須へ行く。あと何日？7日か。全部あ、惜しい。で、ろうそくを買って全部オッケー、お当たり。で、また岡崎に行くのか。誰？あ、全部で巣を買って そしてろうそくを買って岡崎へ行くか。で岡崎へ行く。鳥居さん、最後ですね。これが全部。大当たり。
ということでここまでですね。はい、4日なんで、ちょっと岡崎城寄っとくか。何もないんだな、多分。あ、無理なんだ。感じかな。あと3日なんで帰りましょう。そんなことがあったんだ、姉川で。リキュール、おお、プレイできる。これなんだっけ。あ、札を手に入れたやっていうことか。あ、これ行かないといけないんだ。報告しないといけなかった。だからなんで二条城の助けを求めてんのかなと思ったら、城に行かないといけないんだな。ってことはこれ流れ変わってくるんじゃないの。で、一応貴重品で薬だけ手に入れないといけない。光秀かな。行きましょう。その前にセーブだけしといて、昇竜の章、章が変わった。さあ、前回の飯盛城の戦いで朝倉が、うん、あそこに行くのか。で、裏切られるんだこれ。ピンチ。うわ、強制的にイベントが始まった。金ヶ崎城だ。大ピンチの金ヶ崎城ですね。
これ強制イベントなんだろうな。お、元康も来た。あずき？出た、しんがり軍。あ、これは強戦イベント？4戦対4戦な、互角なんだ。まあ油断は禁物だろうな。てか、これ撤退すりゃいいんじゃないの？単純に。あれ？うちが軍団長になってる。これしんがり軍だよな。撤退しなくていいんだろうか。待機、全部待機。ちょっと手動でやらせてもらいますわ。どこ？待機。柵でも設置しとこう？いや、動けないから柵設置はそんなに意味がない。待機。とりあえずここまで待機かな。持ち目アップ。剣士、剣士かな。いや違う違う。
じゃあまあ待機。船内病棟。だよな。まあまだ動かんどこ待機。まだ船内病棟で聞こえない。どうなる？詰めてきたか。早っ。直接もう誰特技でバリ増言。連携込みって何だったっけ。こういうことか。伏兵でも変形かな。連携で何これ。頭マリ増言。
あ、もうちょっとやけど。ダメだな、これは待機。やっぱり増本変形。おっと、小一郎だった。うち軍団長だけど、誰に対しては軍港なんだ。本願寺半旗。敵がどんどん、あの信長包囲網がどんどん固まってくる感じだよな。長島まで。軍学。ダメ。あれ、これはいけるんだ。これはいける。これをやっ。で、これをやる。これをやって。橋の方が良かったかな。いけるんだ。おお、伏兵だ。どれ行こう。足軽行こうか。学翼でちょっと防御しよう。
本社東吉郎だろうな。大将狙われてるな。まあそりゃそうなんだが、
わ、三階打ちってなんだ。かわいい。金庫3000。さあどうするかな。お金をあれするかな。財源攻略か。ラブラフード1しかないのか。嘘だろ。結構愛されてなかったんだ。また制作依頼を。用心棒雇おう。ああなんか悪いな。誰かいる。本当は敦賀に行きたかっただけだ。お、石卓がちょうどいいところにあった。ちなみに
薬を買いましょう。マンキンタンを20ぐらい。この特効薬ってなんだ。まあ10買っとこう。こんなもんでいいだろう。いいですよね。消化がある。結構厳しいな。まずお茶かな。知らん、この人知らんし。アトリーさんだ。ん？ラブラブ度は？ラブラブ度マックスじゃん。商品で薬で、うん、行きましょう。お城へ。これ強制イベントなんだ。また強制イベント。少しお待ちください。
はい、お待たせいたしましたと言いつつ、逆賊を撃つ朝や桜連合軍か。5年早い姉川の戦いです。2万対1万8000か。あれ、セーブできない。あ、うちはこっち側か。まあまた千成廟丹で待機。渡ってくるとこ狙いたいな、本音としては。でもビーム打ってくるからそうはいかないのかな。剣士おー、ついに火蓋が切られた。多分普通にやったら負けることはないと思う。できるんじゃないの。まあでも隣接しているだから無理だな。ヒア打てる？打てる。いいね。なんか集中的にこいつ攻められてんだが、こやつね、ビーム。
金属かな。今いや、新速いらんや。やばいな、固まってるな。動かんから。部屋でも打っとこう。いいぞいいぞ。ん？なんで？あ、距離か。早く来てくれ。ようやく来た。本当努力。あんま意味なかった。連携だったな。
すごいビームの数。剣種。やばいやばい、狙えてる。なんか全然機能してないよな。全然動かんもんな、敵 CPU。 ようやくやってきた。遅い。
げ引き上げ、まあ、とりあえず待機かな。めっちゃ苦戦し、思った以上に苦戦してるよな。か渡れるんや。部屋は？じゃあまあ待機だな。撃たれんのかい。ついに来たか。えぐいな、本当。1しか失ってない。そりゃそうだよな。研修しても意味がない。撃たれた終わりだ。あ、でも
終盤戦だな。あ、決まった。まあ、空港がないわけではない。え、3番目なんだ。あの、撤退したにもかかわらず。あと2時間ぐらいはできるかもね。あ、過労に昇進した。何？ああ、分線か。過労に昇進したってことはお金の用がな、いるよね。行こう。今度は戦いすぎだろう。やりましょう。やるんだけど体力が薬。なんかバトルがすごいな。立て続けだよな。軍が半分になってる。なんで？ま、勝てるけどね。勝てるけど、でもまあまあ、援軍は要請できない、交渉できない、やるしかない。援軍来られたらやばいやん。左から進められる。どんなもんなんだろう。うちも奮闘努力やってみるか。ヒアだ。おお、結構減った。
多分援軍が来ると思うんで、あの朝倉の、今5か。今4か。あ、ヒア無理なんだ。じゃあ千成秒た。本当努力。今ある、うん、いや、訪問爆破しようまだ無理だろうな。お？どうなるんだ？モチベが下がる。待って、縄文爆破は5だよな。いつでもあの縄文爆破できるように。本当使えるんだな。おお、一気に減った。いいよいいよ。このゲージがだん、今ゲージはいくつ？6つか。縄文爆破いけんじゃないの？あ、ダメだ、足りない。甘かった。
そう、次のターンでいけるんだけど、普通にヒア打っとけばよかった。ダメだ、奮闘がどうも切れてたのかもしれん。うん、特技で奮闘を打つ。体力だな、怖いな。これしかないのか。下がる。あ、そう、雨のため実行できないんだ。じゃあまあ数秒か。雨の時は千成秒単。復活？あ、持ち目を下げるのか。雨やんだよな、これ。また火を打ち込む。いいよいいよ。本気できないね。雨やんだよな。これで終わりだ。2番槍壊滅させたんで、これ勲功がでかいだろう。最後のとどめは俺が撃つ。あ、一気に減った。でもまだかな、まだ仕掛けるのは早いかも。うん、いや、一回撃ってもまだ
え？すごいな。あ、でもどうかな、まだ早いかな。縄文爆破できないと思う、まだまだ早いんじゃないかな。まあ撃つよね。いけそう。オッケー。佐竹義明亡くなってしまった。さあ本丸へ。今は6か。まあでもまだ火は使えるし行こう。挑発乗るかな。どうかな、これやれるか不安だな。一回待とう。奮闘が切れてるうち。奮闘が正解だったか。いいぞいいぞ。どうも援軍は来ないよな。いや終わった後になんかイベントが待ってるとかいうのかな。挙兵って言いつつ全然挙兵じゃないよな。なんか比叡山の舞台しかいない感じがする。あっと2残ってしまった。嘘だろ。やめる。あ、弓打たなくて助かった。
とは、あ、大丈夫だ。終わりが近づいてきてる。いいぞいいぞ。あっと体力が。でももはや最後の。一応体調悪くても乗馬爆破できるんだ。圧倒的。空港202です。最長。あ、こっからか。はいはい、焼け打ち。さあ帰りましょう。体力が。一応セーブするけど。誰？夏か。気がつけばもう夏になったんだ。はい。オッケー。あれ、なんで体調悪いんだまだ。まあこの時は満切ったんだよな。ちょっと城行ってみるか。あれ何もない。剣城って、あ、そうなんだ。まあ茶席でもやっとくか。浅井が攻略は変わらない。悪名が1だったのは3に上がってるし。このターンでは何もないみたいだな。どうしよう。機内に行くか。買い物し、お金増やしてくるか。全部あー届かない。まあちょっとは安くなった。で京都で葵をブルー。誰もいない。ん？こいつ誰？シラクイン？役員なんだ。比叡山。あ、そうなんだ。
ょっとやっぱりこれもしかしたら味方にできるかもしれない、ね、まあ焼き打ちした後のあれだけどな。またしろ鳥居さん、鳥居さんよく出てくわすよな今日の町へ。トウロはラブラブ度が高いからまあいいや。全部あーダメだ。で、葵を買う。全部。職人宅へ行く。でまた依頼する。もちろん。15日だからまあ無理だな。で、葵を買ったんで、石山で紙にするってことか。全部あ焦りが見えた。3枚は揃ったな。お算術が4に上がった。で石山で紙を買う。全部大当たり。お、なに？弁舌の連達者。今の能力はこれで算術が4で、大きくなったんだ。で紙を買ったんで次境に行って硫黄にするってことか。職人宅にも行って制作依頼でもちろん。いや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 
て。一個だけか。うん。で、早速紙を売る。3000は行きたいな。あ、3000、なんとかギリギリいった。で、硫黄を買う。全部。で、今日へ行って、お茶に切り替えるか。お見失ためそうだ。なんか急にバトルになったんだが。いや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 、俺は猿で。なんで打ってくれないんだ。オッケー。もうちょっと。は。になるように。オッケー。申し訳ない。20ぐらいでいいかな。保証。あ、惜しい。で、堺で陶磁器買ったよな。あ、堺ちゃんと硫黄買ったよな。キュール。
藤智信、上杉家臣、あと8日か。もちろん売ります。硫黄を全部。で京都で茶を買う。全部。あと8日。で、堺で。買いに行って針を買い、全部。かなり増えたな。おー、5000超えた。でラスト針を買って今日で売る。あ、惜しい。罠だわな。何？なんか動けない。バグった？動けない。ああ、誰か選ぶって選べってことか。厳しいな。あんまり減ってない。まあ、うわ、多頭ナウにされてるやん。まだ死んでない。え、これまさか。え、どうなってんだこれ。いや無理だろこんなの。
ダメですこんなの。まさかこんなひどいことになるとは。悲しい。お、帰ろう。悔しい。石で直すっていう手もあったな。そういえばそうでした。石で直せるんだ。石って今日じゃなくて、味方あたりで石ってなかったっけ。いや、医者じゃない。今日の町へ。あ、あった、石があった。あ、そうだ、お金が足りないんだ。そうでした、お金が。もう逆に増やそうと思ったのは大誤算だな、ほんと。セーブしよう。まあ命助かっただけよしとせんやあかんかな。さあこれで、お、岩村城だ。庭長秀は、長秀の与力、軍備か。行きましょう。例のやつか。
苦手だな。違うわ、これじゃない。一人すごい。ああ、惜しい。OK です。これ過労になったっていう感じか。過労はもう一ランク上げないとダメなんだな、多分。例えば庭の比は上手だから、それより一歩足りないってことだ。でもあともう一つだよな、一つのランクだろうな。運行を見てると城主になるには4700台後半がいるってことだな。でも最大兵士が4000人になったっていうのはいいことだ。ラブラブ度もピークだから、ラブラブ度は2か。まあ指示受けよう。鉱山、あと何日だ？あと19日か。13個、セワリ下水。
帰りましょう。はい。結構回復してくれるな。で、マンキンパを飲む。これでしっかり回復。行きましょう。これ多分平凡でも一番マシっていうレベルかもしれん。やっぱり。お、ついに飯盛以上なんだ光秀は。うん、まあ文句はない。戦いたいんだ、大和郡山。またか。で、テトリス棒をやって、建材やって、はい、完璧。昇降人脈に上がった。もうどんどん根高上がっていく。嬉しいな。あと39日か。弓か、行こう。発射。ちょっとパワーアップ。お、順調。で、通常のやつでこの辺かな。あっちゃ足りない。じゃあこうか。あー、ダメだ、これでも足りないんだ。 OK。 OK。 あかん、ちょっと行き過ぎた。オッケー。号泣。 1.5 倍じゃなくて2倍なんだ。消費得意は3。24日。これ以上はないな。
いや、違う。誰だ？ラブラブ度が上がらない。このまま堺へ行こう。初めてか。水飴か。で、麹を買う。で、石山に行って。で、大根を買う、全部買う、承諾、もうこれから承諾する、めんどくさい。京都に行って「ラブラブだ」まだ。水軍がダメで弓術が今2に上がった。霊峰がまだ全然ダメだな、1だな。霊峰って寺であげるんだっけ。終わった。特製霊だ。で、大根を売る、全部売る。で、石山に行く。もちろん買う。足姫。あと3日だもんな。お金を。
で、紙を買う。ラブラブ度は1。あ、ピークになった。全部帰りましょう。あれ、これって薬を飲む。マンキンタ、これでフルになる。あ、あ、自宅に戻ろう。あ、ダメだ、自宅に戻れない。あっぱれです。今回平凡だとダメだったかも。なんかもらえた。うん。まあどうせ同じことだよな。で、多分こうじゃないかな。え？なんかこれがテトリス棒。名奉行政務プラス6。勲功が4178になったな。まあこれでもまだ無理だろうけどな。まあちょっと中途半端なとこではありますが、あ、そうだ、自宅に戻ろう。金庫で入金。
3000。まあ、中途半端なとこではありますが、ここまでにしたいと思います。今回は結構姉がの戦いとか、比叡山焼き討ちとか、本願寺が織田家に反旗したりとか、いろいろ複雑でしたが、物語を大きく動き出します。次回あたり将軍足利義昭も潰しに行かないといけないかもしれませんね。あと浅井や桜、がまだいるんで、この辺を軍備で潰しに行くっていうのが大事かもしれない、まあ、特にやっぱり沢山城とかめんどくさいんで攻略しに行きたいですね。岐阜城も巨大になったしな。指数もすごい。次回この辺を潰しに行ければなという感じはあります。一条台って結構でかいんだな、はい、次回おそらく浅井朝倉を攻めて、さらに足利まで追い出せればいいなと思ってますが、果たしてどうなりますか。そうだ、あとここを潰しに行くのもありかな。結構でかい勢力ですが、まあでも浅井朝倉の方が先でしょうね、はい、ということで、ここまでになります、見ていただいてありがとうございました。今回ツイッチで配信を行いました。ツイッチ、アカウントフォローぜひお願いいたします。プリーズマイツイッチアカウントフォロー&チャットコメントプリーズ。アーカイブは YouTube にアップロードいたします。 YouTube チャンネル登録高評価お願いいたします。マイ YouTube チャンネルサブスクライブド&グッドボタンプリーズ、そして旧 TwitterX アカウント持っております、アクセスいただき、フォローアカウントをフォローもお願いいたします。またリポストいいねもお願いいたします。 TwitterX マイアカウントフォロー&チャットリポスト&グッドボタンプリーズ、対抗立志伝 5DX ライブ配信をお届けいたしました。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。